関西ではとにかくなんでやねん、知らんがな、もうええわの3つを使い分けられたらバッチリや。それや花、そのタイミングや。もっと一緒に過ごしたいんや、もっとそばで笑顔を向けてほしいんや。この小旅行で娘との絆を取り戻す。見て花ちゃん、かわいいやん。おー、なんか内臓あれっぽい、なんかイタリアあたりの。気に入ったみたいですよ。よかった。よっしゃ、花ちゃん行こう行こう。めっちゃいい香り。疲労回復に美肌効果もあるのね。やったことない、やりたい。楽しそうですよ。さあ私たちも行きましょう。10秒も耐えられない。本当にくすぐったい。月様、違う意味で声落として。私も無理、ギブ。藤尾さん、公共の場で変な声を出さないでください。二人とも可愛いね。君たちどっから来たの？ナンパやだよ、花ちゃん。いや、そういうことやなくて。ねえねえ、二人で内緒話なんかしてないでさ。ラ、ラッツタイマー。中学生は、さすがにちょっと。信じた！しまった。よくよく考えたら、超可愛いうちの子たちを水着姿でうろつかせるなんて。お父さん？あら。柳、大丈夫か？何もされてへんか？お父さんすぐ近くにおるしな。絶対に守ってくれるもんね、お父さん。家族と来てますし、子供たちも待たせてますから。待ってくれ、油断も隙もない。なんかやってる方なんですか？写真撮らせてもらっていいですか？